それではメンテナンスの続きをご覧いただきます。部品を破損しないように慎重に分解していきます。取りきれなかったサビをペーパーで落とします。完成しました。スライドスイッチをメンテナンスします。真っ黒です。いつも通りの光景です。これも真っ黒ですね。薬でサビを溶かして研磨します。専用オイルで仕上げて組み立てていきます。メンテナンスが終わった部品を取り付けていきます。
プロテクションリレーとスピーカーターミナルをメンテナンスします。真っ黒ですね。カーボンを取り除いて専用オイルで仕上げていきます。多くの出っ張りが1箇所折れています。ステンレスのビスを加工して修復します。外装のメンテナンスをしていきます。端子の錆を溶かして専用オイルで仕上げていきます。作業が一通り終わりましたので、組み立てていきます。この時点で動作チェックします。音が出ています。まずは一安心です。異常な発熱がないかチェックします。今嫌な音が聞こえました。プロテクションリレーが外れなくなったので調べます。直流漏れをチェックします。右チャンネルは問題ないようです。左チャンネルは 60V 出ています。触ると数字が変化します。詳しく調べます。どうやらこの辺りに問題があるようです。ハンダ付けの様子をチェックします。怪しいところがあるので修正します。
さてどうでしょう。大丈夫です。問題ありません。ついでに調整しておきます。もう一度右チャンネルをチェックします。さっきは無事だったのに同じ症状です。同じ部分のハンダを修正します。今度は大丈夫です。調整を続けます。長時間アイドリングして調整を追い込みます。永久動作の回路があるのでかなり熱くなります。夏場は100度近くになるかもしれません。フロントパネルを修理します。取れやすくなっているボタンを外します。古い接着剤を削り取って付け直します。パネルのボタンはアルミでできています。熱膨張率の違いを吸収できるように弾性のある接着剤で付け直します。スイッチはきれいに並ばないといけません。段差があるところを修正します。結果を確認します。ボリュームに問題はありません。バランスもトーンコントロールも OK です。プッシュボタンも問題ありません。元の状態を復元できました。このアンプは発売から38年経つ製品ですが、ダメージが多い印象です。特にハンダ不良が目立ちました。これはアンプの発熱が大きいことと関係がありそうです。コンデンサの固定に使われた接着剤も問題です。これは金属を腐食する成分を含んでいるようです。
この製品は故障が多かったかもしれません。現存する中古はほとんどがジャンクでしょう。次回は測定してこのアンプの実力を検証していきます。ご視聴ありがとうございました。